全体が完成しました。今回は1時間ぐらい設営に時間がかかったんですが、無事に終わりました。で、ちょっとタープとテントと距離があるんですが、綺麗に設営できたかなと思います。実は今回新しい焚き火台を連れてきています。じゃじゃん、これです。スモアさんからいただいたんですが、10種類柄があるうちの今回はお花の柄を私はいただきました。焚き火自体はこの四角形使うんですが、実は L サイズの六角形の焚き火台もいただきました。奥の方が大きなお花なんですけど、この柄が花柄っていう柄になってます。今日はね、手前の四角い焚き火台を使ってみようと思います。いったいいね。
うん。美味しい。やば、これはやばい。一番下に段ボールを敷いて、冬は燃えやすい木をちょっと短めに折って入れてみました。これでさっきの着火剤を入れてつけてみようと思います。おお、あ、いい感じや。できた。よいしょ。いただきます。おお。うん。おいしい。うまっ。完成。こっちにもね、あさりがいっぱい入ってます。よいしょ。うまい。